当にあの素晴らしい啓発動画が完成いたしました。本当に大臣も知事も市長も皆さんお一人一人は人間として本当にこのことに心を痛めて、しかしこれが組織となった時になかなか簡単に動いていくことではないということをお会いしてお話しするたびに本当に強く感じるんですね。やはり一番大切なのはやはりこの啓発活動、知らなかった人にこの声を届けるときにどうしたらいいのかっていうことなんですね。あらゆるアプローチを持って、あらゆる手段を持って、あらゆる人たちが本当に声を上げていかないと。よく分かっていないその買う人購入者が出てきて、そこから遡っていくわけですよ。遡っていって最後に逆回転をかけて、あ、実はこんなひどいことが起こってるものが目の前にいるんだ。犬や猫たちが、どのように生産されて流通されて、そしてそれを大量生産されたものを消費者が買って、どういう負のスパイラルで犠牲になってるかということを、この2分半ぐらいのこの短い時間で表現するっていうのは非常に難しかったんですね。どちらの死神の骨がカクカクになるところはリアリティを求めようということで、スタッフのみんなが自分の感想をボキボキ鳴らしてですねで その音をうまく合わせて、私たち国民が本当にこの社会を、この今動物たちが置かれているこの悲惨で悲しい現状を絶対に変えなくてはいけないんだ、ここにいらっしゃる皆様のおかげで本当にいいものができました、改めまして心よりお礼申し上げます、本当ありがとうございました。